ご視聴ありがとうございます。今回は最近気に入って使っています渋一のセミディープソケットを紹介したいと思います。皆様、セミディープソケットってどう思われますか？長くもないし短くもない中途半端とも言える存在。私はしばらく嫌いだったというか不要な存在だと思ってまして、一番使う機会が多いとされる3部も持ってすらいなかったです。主にシャローを使って届かないとかスタッドボルトでつっかえて使えない場面でディープソケットを使うという保守的というかトラディショナルな使い方をしていました。ただ3部のセミディープをしょっちゅう勧められたので試しに使ってみたらこれが本当に便利で、今はもっぱらセミディープばかり使うようになってしまいました。汎用性が素晴らしいんです。スタッドに止まったナットに使えるし、エクステ入れなくても手のスペースは作れるし、それでいてディープほど長くないので倒れが起きたら気づきやすく、扱いやすい道具です。またシャローは短いので掴むところが少なく、ラチェットから抜くのに苦労することがありますが、セミディープはその心配が少ないです。多少オイリーな手でも抜くのが楽。私が一番便利だと思ったのが、細い部分が長くなるため障害がかわせるということです。例えばオートバイのエンジン横から見た時のカバー類、ネジ周りが結構にタイト。シャローソケットを使おうとすると根元の太くなる部分が邪魔になってしまうことがありました。一時期のシャロー、最近はスタンダードソケットと呼ぶことが多くなりましたが、ハイト低ければ低いほど偉いみたいな空気がありまして、結果として細い部分がどんどん短くなっていったのです。で、使えない箇所が増えてしまう。それをセミディープは解決してくれまして、とても気に入った道具になりました。当然ハイトが高くなりますのでつっかえてしまったり、ディープほど中深くはないですから使えないって箇所は出てくるのですが、使用感の良さがそのネガを上回っていると感じてます。自分のオートバイ触るときはセミディープしか持っていかないことも増えました。で、今回の渋一セミディープのお話。渋一のセミディープについてはこれ本当に否定的でした。今お伝えしました外形のメリットが渋一ではほとんどないためです。渋一であればオートモーティブ系の作業で使うサイズのソケットは根元が太いってことは少なく、ですからネジ周りがタイトであってもシャローで問題なく使えるのです。渋一のセミディープ、いくつかサイズは持っていたのですが全然使っていませんでした。しかし食わず嫌いも良くないと最近意識的にセミディープ使うようにしたところ、渋一もセミディープこれ結構気に入ってきちゃいました。やっぱり使い勝手の良さっすね。汎用性の高さが魅力。それから指送りするのが楽です。シャローの小さいサイズはラチェットヘッドの大きさにもよりますが、指でつまもうとすると厳しいことがありますし、エクステと組み合わせてもエクステは細いっすから、これも若干指では回しにくく。セミディープはこの絶妙な長さ、ちょっと長い分指が窮屈になりません。クイックスピンないらずで快適です。それからこの適度な長さがソケット単体で扱う際にも落っことしたりしにくく、つるっとなりにくいっすね。特別秀でたところがない代わりに扱いがとても良いソケット。シャローやディープの方が絶対的な性能みたいなのは優れていると感じますが、セミディープはユーザーライクっていうんすかね、使いやすさが気に入っています。私が使ってますのはネプロスがメインです。ネプロスのソケットは本当に作りが丁寧。いかにも日本のものづくりって感じのソケットです。面が出てるっていうんすかね、ボコボコしていません。この丁寧さが好きでソケットはネプロス多く使っています。外形は細い方。ネプロス使ってダメだったところって今までなかったように思います。薄さと強度のバランスは良いとこだと思ってます。過去に一度だけ3部のディープソケットを割ったことがありますが、買い直したのはそれだけですね。11mm のサイズだけは六角にしています。角が落ちたブレンボのブリーダー回すために選んだように覚えてます。結果がどうだったかは覚えてません。で、11mm はスナップオン。ネプロスと比べますとスナップオンはヘビーデューティーな作りっすね。がっしりとしています。
見た目としてはメッキがボテッとした感じ、洗練されてないワイルドさというのでしょうか。ネプロスとは違った魅力を感じます。それから2サイズだけですが、高健さんのナットグリップソケットのセミディープを使っています。常用はしていませんが、特定の作業でとっても便利な道具。各社全長は 30mm 前後となってます。うろ覚えですが、高健さんがジールを開発した時に各サイズのソケットハイトを見直して設計をし直したと何かで見まして、で、私ジールは持ってないんですけど、その全長は 30mm となってまして、この辺りがやはり使いやすいサイズなのでしょう。メーカーによっては2面幅のサイズによってちょこっと全長長くなったりもいたします。用途に合わせてお選びください。さて、セミディープソケット、気になる点としてはメーカーが選びにくいのと値段の問題。ラインナップしているメーカーがそもそも少なくて選択の幅が狭いです。高健さん、KTC、スナップオンにスタビレーと名前の通ったメーカー品から選ぶことになりますので、価格も相対的にお高めとなってしまいます。それからシャローとディープ持っていればセミディープはいらないっしょって意見に歯向かうのは気に入った今でも難しいと感じます。セミディープがピンポイントで必要になる場面はそう多くはないですし、セミディープソケットではなく違う道具でなんとかなっちゃうことがほとんどです。仕事で使うじゃなければ自己満的な要素の多いアイテムかと思います。セミディープは必須かと言われるとそんなことはないと思いますし、シャローとディープ持っているからこそ不満なくセミディープを気に入ったのかもとも考えてしまうっすね。おすすめなアイテムなんすけど持ってなくてもいいよなという意見には正直歯向かえないし、私もそう思ってしまうことはございます。あとこれは注意点として、そもそもスタンダードソケットといまいち差別化はできてないこともございます。例えばこれ、インチのテクトンスタンダードとミリサイズのネプロスセミディープと比べていますが、そんなに全長は大きく変わらないのです。5ミリ違うくらい。ですからインチは私も使う機会が少ないというのはありますが、セミディープは揃えておりません。渋1のセミディープソケット、扱いやすい、一般的な作業にスッと使いやすいソケットです。必須じゃないと言っておきながらちょっと矛盾するかもしれませんが、これからソケット揃えるって方に最初セミディープを進めるのも悪くないんじゃと最近は考え始めています。セミディープメインに汎用的に使って必要となるシャローとディープを追加していく感じ。すでにソケットを多く揃えている方には、高健さんのジールやネプロスのスタンダードなど短めソケットを使っている方にセミディープぜひ試してみてほしいです。機会ございましたらお試しください。ご視聴ありがとうございました。当チャンネルではこんな感じに道具の紹介をしております。お時間ございましたら他の動画も覗いていってみてください。皆様には再びお会いできますことを願っております。それでは次回まで。See ya。